みーちゃんね、おさぼりかって、おさぼりじゃねえ、4時だよ、寝たの。おしぼり、お尻の穴、何しんこさん風呂入って毎日ってね、ななちゃん。渋谷で、ありがとうね、ミルク飴舐めた方がいいって、ありがとう。今ね、薬飲む、薬、薬飲まなくちゃもうどうにもなんない。朝飲む薬今だからね、もう狂ってんだよ、もうね、もう私狂ってんだよね、何もかも、狂っちゃってる生活がね、もう、ありがとう、まさし、よしーって、先生、汚ねー、笑うって、汚くねーよ。俺、汚くなんないもん。こんな汚くなるほど、ね、かわいいって、ありがとう、ありがとうね。今ね、あれ、これ、なんだっけ、お雑煮の残りを、食べる、ね。すごいよ、フライパンも、お雑煮の残りのつゆ、これ火入れとかないと悪くなるね、ね。何でも無駄にしない、毎日っても、ああよかった、ありがとう、ハッピーニューイヤーって、ありがとうね、ありがとうね、りょうかちゃん、ありがとう。大丈夫ですかって、つらいね。口に手を当てするもんだよって。おーとだーってね、ありがとう、ありがとうね。でさあ、さっき、よし、無理しないで。ご飯食わないと薬飲めないからね。そう、臭くないよ、私汚れないもんね。ナナちゃん、ナイス、狂ってる、2週間入らない、今度って臭そうって、まあ何とでも言ってくださいね。大ごとだったらいけないよ、だってあれでしょ、寝る時間がないんだもん。そうでしょ、4時だよ、ここ2回あのステーキ焼いてね、ステーキ焼いて、あ、秘密のプラセンターさん、ナイス、ありがとう、ワインでケーピー、ありがとう、ひろちゃん、ナイスって、ありがとう、どんな理由、こんにちは、おまたーみたい、まこちゃん、ほんとかわいい、いつも癒しがありがとうって、とんでもない、先生受けるこの人、笑うって、ありがとう、まさしさん、おむつ送ろうか、おむつ買ってあるから大丈夫だよ、送ってもらったけど履かねえよ、長瀞の一番って、先生不潔なんですね、全然いいじゃんってね、ひびちゃん、どんなよしえさんも愛せますって、ありがとう、ありがとう、風船、ありがとう、配信中毒者、中毒じゃないよ、日記さんで言ってる場合ではないよねって、ひなちゃん、ナイスポチって、ありがとう、ピカちゃんもナイス、ありがとうございます、リチャードさん、あ、
かわわが、なに、あさら、なに、はらざ、なんだこれ、わかんねえよ。先生、生まれてきてからお風呂へ入ったことある？あるよ。やんぽっちゃん、ポチッとなって、ありがとう。ありがとうね。にっきちゃん、もちろん今日、ありがとう。たーちゃん、ありがとう。ありがとうね。わっちふめ、あかりゅう、さんこーって、ありがとう。ありがとうね。まさしさん、よし、って。風呂は1年に3回ぐらい、とんでもないよ。毎週行ってたよね。だけど今回は無理だよ。4時に寝たんだもん。睡眠不足でさ、ここ2回やったんべ。あの、なんだっけ。あの、ステーキを。ここ片付けて、ね。ね。寝ようと思って自分の薬を飲むの忘れちゃったんだよ。ほいでね、3時半頃、布団に入った。でもずーっと眠れない。いくら経っても。ほいでさ、あれって、自分で眠り薬飲まなかったな、精神のイライラ。ほんで起きてきて、また飲んで、それからぐーっと寝て、うん。ほんで8時かかったな、例に電話した。うん。そうしたら、車椅子で迎え行くから、つっても、もうあれだよね。無理だよね。無理だよ。だって、寝てねえもん。ほうしたらね、来てね、寝ててもいいって言うんだけど、ね、ありがとう。リチャードさん、目が覚めて風呂に入ってほしい。風呂に入れないから、で言ってるわけ。あ、ワロタン、いつもありがとう。悪いけど、ありがとうね。バーガー、ワロタン、ありがとうございます。ありがとうね。ありがとう。ふーちゃん、言い訳が始まった。ただ配信しないだけだ。でね、ベビちゃん、何、健常、人は、健康な人はわからないのってね。そう、健康の人わからないね。私のことがね。ジェイさん、ヨシエさん怒らないでって。はい、先生、風呂くらい入れ。例のお風呂は綺麗ですかって、たーちゃん。うん。綺麗ですよ。ありがとう、たーちゃん、バーガー。バーガー、ありがとうね。ありがとう。ケンメリーちゃん、お風呂入ってからしてもらえばいいだけだ。でも、まさしさん、弱い者いじめは許さんだからな、ねって。ありがとう、まさしさん。ありがとうね。リチャードさん、風呂用の椅子があるから、それ座れば届くところだけでも洗えばいいぞ。だって風呂へ入る自体が怖いんだよ。段があるから。うん、やっと歩ってるんだよ。ね、そう、ね。やっと歩ってるんだよ。私じゃなきゃわかんないよ、こういう気持ちは。ね。私じゃなきゃわかんない、こういう気持ちは。本人じゃなきゃ。うん、ね。みんながこういう、なったらわかるよ。ね。そう。悪く言う人はね。そう。ね。ご飯も食ってねえから、朝飲む薬をこれから飲むんだ。そう。ね。うん。置いといて、ね。リカちゃん。うろで転んだら大変だよ。そう。ありがとう。リカちゃんが言う通り。ありがとうね、ピカちゃん。ね。うん。うちのお風呂なんか入れるお風呂じゃないよ。めちゃくちゃだよ。風呂くらい頑張りなよって。無理。うん。自分で入れるは入ります。ね。皆さんがこういう体になればわかる。ね。まあ、足滑らしてこけたら大変だ。そうだよ。これ以上悪くなったら困るよ。みぞれさん、昆布のおにぎり。そうだよ。何しろ薬を飲まなくちゃ。
受け付けしたらいいかな。でね、私ね、リスナーさんにね、もらったんだよ、拭くやつ。使ってないよ、全然。うん、使ってない。置いてある。うん。ね。うん、こう、何、火が、火加減の、ごめんね。母はそうだったよって。あ、よく無理ね、ひびちゃんありがとう、ありがとうね、ひびちゃん、あ、今来たで、なんで休んだんて、4時寝たから、うん、もう行けなかった、うん、あ、ごめん、うん、のりつねさん、うん、あ、ごめんね、ひるめさん、よせさん、こんにちは、おいしそうだって、ありがとう、にゃがこちゃん、おにぎり昆布いっぱいで美味しそうだって、うん、ありがとう、きっちりしてる割には自分に、うん、何、うん、先生もう寝なさい、この先生って消すか、うん、はるちゃん、よせさん、こんにちは、ありがとう、りゅうありがとう、りゅうありがとう、毎日風呂入らない、気持ち悪くない、うん、無理だから、うん、ビミス、カピちゃん、例の時は何時に起きなきゃなの、そうだね、遅くってね、7時半です、私4時寝たんです、うん、と3時間半だよね、あと着替えもしなくちゃだから、うん、ね、うん、自分に甘すぎるよって、ニッキーさん、薬、出るけど乾杯って、ありがとう、あ、乾杯、ニキさん、 KP ごっこ、ありがとう、ありがとう、うん、好きな食べ物って、ありがとう、はやとんぼさん、よせさん、無理しちゃダメだよって、ありがとう、ありがとうね、たーちゃん、うちの母週1回訪問入浴来てもらって、週1で家でシャワーだけって介護してますって、そうなんだ、ばあちゃん、ありがとう。こちら、バーガー、バーガー、ありがとうございます。バーガー、ありがとう、ありがとう。リカちゃん、4時に寝て、7時半は起きられないねって、頭がふわーってなっちゃってさ、でもね、電話したのも大変だった。もう8時になるぞって言われて、電話して、つながって、ほいで、やっぱりね、向こうも結構車椅子で行くからって言うから、私睡眠が取れてないんですって言った、うん、そしたらで生きて寝てればいいって言われたけどね、うん、そう、私もそこまでね、ああいうとこでは寝られない、うん、そう、頭がふわーっとなっちゃう、うん、ね、うん、ニッキーさん、ヨシエさん、睡眠不足だけど平気って、うん、あのね、睡眠は取ってる、で行かないから、行くとほら取れないけど、行かなかったから今ちょっと前に起きた、十分寝てます、はい、でより配信、そういうわけじゃない、うん、行きたかった、でも行ける状態じゃなかった自分が、うん、ね、部屋暖かくしてタオルで体を拭けばいいってね、ピカちゃん、ヨセさん、神経質だから寝られないんだねって、そう、寝なくちゃ寝なくちゃって思ってても寝られなかったよ、うん、心配だなってね、それでまた起きて、うん、3時半に寝て起きて寝られないから、それで薬飲んだ、あの寝る、あの睡眠のやつね、うん、神経のあれ飲んだら寝られて、8時過ぎても、ね、寝ちゃうとこだった、電話しなきゃ切られちゃった、そう、やーちゃん、あやらー、あれバカだから、先生、配信はできるんだけど風呂は入れないのね、座ってることはできるよ、こうやってお風呂は無理だよ、うん、ね、うん、基本風呂嫌いよねって、
毎日は入りたくないね、私。うん、ね、うん。くまるちゃん、外は寒いし、無理に行かなくても大丈夫。ありがとう、くまるちゃん。そうだよね、ありがとう。休んでる人いっぱいいるよ。ね、日暮れの、日陰の小暮さん。で、行きたくな、ないって、何騒いで、何今日も夜お買って使われるねって、今日はアンチがだから、うん、今日はアンチ祭りですね。そうですね、Jさんね、うん、ひるめちゃんデパス飲んだら眠れるんだね。そうそうだよ、うん、忘れちゃった、ここ片付けて、ほんで寝てもちっとも眠れない、ほんで4時になっちゃった。そうね、それで飲み起きてきた、ここに。ほんで起きた。そう。うん。よせちゃん、こんにちはって。こんにちは、りえちゃん。ありがとう。どこにアンチがいるんだよってね。うん。せいたろうさん、かまゆうぞうさんより長生きしてくださいって。ありがとう。あやとんぼさん、よせさん、もうごめんね。くすでは聞いてるのね。でも、休めてよかったね。そう。ありがとう。ありがとうね。優しいね。うん。ありがとう。あ、ジェイさん、ごめんね。寝よう、寝ようと思うと余計眠そう。そう。うん。カピちゃんの言う通り、本当だよ。本当。これ、早く寝ないと明日起きられないって、いぐきでいたんだよ。だが寝られない。ほいで、あ、そうだ、薬飲むの忘れたって、また起きて、4時だったよ。3時間半じゃ無理だよ。無理、頭がふわーってなっちゃってね、そうだよね、うん、お風呂を家で入れたらいいのにってね、うん、正月4日こんにちはもふこちゃんって、ありがとう。リチャードさん、風呂は入れないならば、うん、せめて顔洗って髪の毛とかしなよってね、うん、そう、無理なんだよね、捕まんないと動けない、うん、髪の毛ね、溶かせないんだよ、自分で、うん、仏様に手を合わせてこうね拝むこともできないね、杖がなくったら無理なんだよね、うん、だからね、うん、そこまで無理して行かなくても大丈夫だよって、ありがとう、まこちゃん。そうだよね、うん、本当だよ、うん、だってね、休んでる人多いよ、うん、日記さん、よせさん、無理してまた倒れたらね、悲しいから自分のペースで、ありがとう、ありがとうね、うん、日記さん、ありがとう、うん、カピちゃん、お薬飲むとすぐ眠れるのって、眠れるよ、うん、ほんで8時過ぎにでもずっと寝てたんよ。おじいが起こしてくれた。おい、8時になるぞって。ほいで電話した、うん。電話しなければ飽きちゃったよ。うん、よく眠れるよ、あの薬飲むと。うん、にゃん太郎、この野郎さん。今日のヨタ料理はって、うん。今日やんないんじゃない、うん、ね、うん。うん。ジェイさん、妖精さん。あ、ごめんね、日記さん、では休んでいいけど、薬やってね、うん、マイク、するんだから、うん。なんでさ、なんでマイク持てるかわかる？座ってるから。座ってれば大丈夫。立ってるってことはできない。立って歌を歌うってことはできない。座ってればできる。座れば大丈夫。ね。頭とかすっていうのは立ってとかさなくちゃでしょ。グラグラですよ、こういうふうに。座ってれば大丈夫だよ。だからマイク持てるんだよ。ね。うん、だから仏様を拝みたくても、杖がなくてこういうふうに両手を合わせられないんだよ。だからこうやって杖ついて、おじいちゃん、おばあちゃんごめんねって片手でこういつもやってます。私の姿見ればわかると思います。何にも上がってません。ね、かわいそうです。ね。
で行ったら眠たくてってね、お正月くらいのんびり過ごしたいですよねって、ありがとうりえちゃん54歳、ありがとう、ポニーテーラーちゃん泣けてくるよねって、ありがとう、泣けるよね、親にお茶もあげられないんだよね。でさあ、よせさん泣かないで、ありがとう、ななちゃん座ってれば何でもって、座ってればできるよ、こうやって立ってるってことができない、ぐらついちゃう、明日は腰がね、座れば大丈夫ね、リアちゃん涙が出ますよ、そうだよね、だからね、内臓と口は大丈夫だから、腰と足なんだよね、結局はね。そう、よせさん、毎日配信や感じで、お疲れ様ですよね。ありがとう、くまるちゃん優しい。ありがとう、くまるちゃん。ありがとう。ニッキーちゃん、親にお茶あげられなくて、よせさん、一番ね、ね、本当だよね。ありがとう、くん。ニッキーちゃんもいい方だね。ね、惜しいよねってね。本当だよね。いつもこうやって、ごめんねって、こんな体で何もできないって、こう、片手でこう、杖つきながらやってますよ。ね。食器洗えるんだからって。食器洗える。こうやって捕まってやってるから、ここ以降に。これがないとダメだよ。ヨタロウワンタンさん、いつもありがとう。来週デイサービス50万のホテル行きます。え？あ、デズニー、あ、ごめん。来週デズニーの50万のホテル。すごいですね、ワンタンさんね。ほら、こんなホテルがある。すごいね。1泊50万、すごいね。ねえ、いいですね。ジェイさん、竹井ちゃんは、一日11時間配信、幼いよりも、よせさん、休み、お休みなって言って、お父さん、お母さんが言って。ありがとう、ポニテラちゃん、ありがとう。言ってると思うよ、私を見て。動ければやるよ、私だってできないからね。ポニーテーラーちゃんの言う通りだ。休みなってお父親母親が言ってるってね。本当だよ、私本当なんでこんなになっちゃったんだろうなって悲しいよ本当に。ありがとう、親がそう言ってるよね、どうせね、だからこうに絵を拝むこと、座ってればできる、こうにね、できるが、立ってはできない、片っぽを靴ついて、だからこうに拝んでる、片方の手でお茶もあげられなくてごめんねっていつも本当だよ。